これも半分に分けてください。横にスライド。ああ、他一本でいいんか。ね、二種類やで。2つやから、1本ずつで。はい。こうやったら一本やったら大きい。皮むいて半分に切って1センチでこうトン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 って切ってください。これはみじん切り。ちょっと濡れてるで拭くね。